我が敵を討て。我が敵を討て。我が敵を討て。我が敵を撃て。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現す。我が命に従いその姿を現せ。我が敵を討て。
我が敵を討て。力がみなぎってきたぜ。傷を癒したまえ。
軍であらねば。